ちょっと違う。いつももうちょっと硬い。どっちかが硬いんですよ、この子。ああ、なるほど。うん、違うね。だけど、なんか柔らかく、形にはなってきてる。なってきてるから。うん。で、元気はある。元気はありますし。何遍でも外へ行く、外へ行く。で、食べるのも結構。どれぐらい食べます？いつもの旅を10とすると。うん、8ぐらいは。あ、そう、そんなに食べるようになりました？あのね、結局朝はね、あれだったけど、6ぐらいかなと思ってたんだけど、ただ昼からなんか結構食べてるみたいな感じ。あ、分かった、分かった。ごめんね、ちょっとじゃあ身体検査、先に流さらしてもらおうか。この子さ、昨日案外食べたんだよね、流動食にしたら、食べんかなと思ったんだけど。さあ、結構今日は、まあ、自分で食べれてくれよ。今のところね、食べてます。まあ、今日はじゃあ流動食はやりませんけど、あの点滴治療をやらさせてもらいますね。慢性腎臓病よりも水炎がたまに出ちゃうんだね。まだ出ちゃってるから、まだ分かんないよね、こう油断したって。うん、そういうことなんですよ。水炎はね、結構要注意なんですよね。はい、じゃあちょっと治療します。はい、すいません、お願いします。いいですか？お願いね。申し訳ないですけど、もう取った方がいい、ね。うん、そうですね、ごめんなさい。すみません。はい、いつもいつもすいませんし、今日はずっと窓際で覗いてるから、外を。あ、雪だそうだった、ね。今日は暖かいから。あ、そうね、気温もいいですもんね、今日はね。見てることが少ない感じ、今日は。暖かいからかな。見てますけど、ここら辺まで行きますね。くるくるふわっとあの子ね、ね、かわいいね。でもかわいいですよ。愛想がいいんだけど、ね、すごくちょっと怖いんだよね、明け方にね、3匹ぐらいこんな大きなワンちゃんを連れてね、歩いて見える人がいるの。明け方だから大きいからだと思う。だから散歩するのに人、私は朝早いもんで会うんですよ。いつも大体同じぐらいの時間に3匹連れて、大きいの、すごい大きいの。近く3匹連れたら大変ですね。まあでも引っ張っていかないんですよね、当然。うん、みたい。慣れててね、私と毎朝会うもんだから、ワンちゃんの方もすごく大きいけど、そば寄ってきて。やっぱり飼い主さんと喋るべきか分かんないけど、そうですね、うん、そういうのがあると分かりますもんね、毎日見てるから。前は暗かったけど、ちょっと明るくなったからよく分かるようになったから。ペットショップで
もこういう専門の病院あるよっていうことを教えてもらって。よし、OK。もうなくなってますね。はい、終わりました。